せいたします。この列車7時29分発快速名古屋行きです。大垣を出ますと小住、西岐阜、岐阜、尾張一宮、終点名古屋の順に停まります。この列車あと1分ほどで発車をいたします。ご利用のお客様、発車まで車内でお待ちください。車内ホームのため閉めておりましたホーム側の扉がすべて開きます。ドア付近のお客様ご注意ください。お待たせをいたしました。快速の名古屋行き、まもなく発車をいたします。ドアが閉まりますので、ドア付近のお客様、ご注意ください。JR 東海をご利用いただきましてありがとうございます。ご利用の列車は快速の名古屋行きです。この先、小住、西岐阜、岐阜、尾張一宮、終点名古屋の順に停まります。この列車8両編成での運転です。お手洗いの設備は前から4両目と一番後ろの2カ所にございます。車内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。ご利用のお客様にお願いをいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力お願いをいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いをいたします。なお、優先席付近では混雑時に電源をお切りいただきますようご協力お願いをいたします。車内で迷惑行為を受けたり見かけられた時や不審な荷物など発見された場合には車掌または駅係員までお知らせください。危
緊急を要する場合には車内の SOS 表示のある非常ボタンを押して乗務員までお知らせください。各車両の後ろ寄りに優先席がございます。お年寄りやお体のご不自由な方、妊娠されている方や小さなお子様をお連れのお客様にお席をお譲りいただきますようご協力お願いをいたします。担当いたします乗務員は運転士森本、車掌は林です。終点名古屋までご案内をいたします。ご乗車ありがとうございます。次は小住です。
閉めます。
ーム上一部狭くなっている箇所がございます。ご通行の際には十分にご注意ください。ご乗車ありがとうございます。ご利用の列車快速名古屋行きです。次は終点の名古屋に停まります。
りがとうございました。まもなく終点名古屋です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。新幹線、中央線、関西線、名鉄線、近鉄線、青波線、地下鉄東山線と桜通り線お乗り換えです。お乗り換えのご案内をいたします。東海道新幹線の上り静岡・東京方面は14番、15番線から、新幹線下り京都・新大阪方面は16番、17番線から発車をいたします。変わりまして、この先東海道線区間快速の竹豊行きは8時8分に3番線から、普通列車の豊橋行きは8時16分1番線から、中央線特急しなの5号長野行き9時ちょうど発10番線から発車をいたします。ご利用の列車、名古屋駅に到着後、回送列車となり車庫へと入ります。引き続きのご乗車はいただけませんのでご注意ください。車内にお手荷物などお忘れ物がないか、網棚の上、座席の下などよくお確かめの上お降りください。本日も JR 東海をご利用いただきありがとうございました。まもなく終点の名古屋です。出口は左側4番線への到着です。うん